こんにちは。今回は株の手に入る、宝箱の場所の解説です。こちらは、和田積の左端の七天神像付近の巫女から発生する月翼の淵という関連任務が必要です。マーカーなしだと迷うのでよくついてきてね。ちなみに、関連任務してないと、目的地の前に封印があるので注意。はい、ということで株ゲット、正直株よりも、調度品セットの設計図とか置いておいてほしい。お疲れ様でした。